にちは、直子です。男です。今世界的にどんな状況ですか？今の世界で、まあ、その気候変動とか見づらいかもしれない。これ動いたら俺らが、はいはい、これだったら動かないでいいのかな。確かに疲れるわ。これも今世界的にどうですか？なんかもう自然のね、気候変動とかすごいですよ、うん、野菜もね、どんどんこう時期もずれたりとか、うん、そうか、そうですね、生育場所が変わったりとかして、冷たいとか、その風が強いとか、ね、雪が降ったりとか、雨いきなりね、ね、降るはずもないのに、ね、降ったりとか、うん、その乾燥をいきなりし始めたりとか、うんうん、そのなんかね、うん、そういうサイクル、自然の全部含めてやっぱ変わってきてるんです。はいはい。なので野菜ももちろん大切なんですけど、身近にあるものを見落としてませんか？何ですか？雑草です。はいはいはい、右下にずっと映ってます。この雑草を出します、はい、これ、はい、なんだっけな、なんかスズメのカタピラみたいな、そんな名前の、危ない、キャタピラ、キャタピラみたいな名前のイネ科です。イネ科の雑草、はい、マジでこれどこにでもあると思います。見たことないですかね、こんなんで、ぶわーって、マジでこいつ強いんですよ。で、こいつマジでやばいのが、ほぼ全部の病気、ほぼ全部の害虫に耐性があるんですよ。だからマジで最強雑草っていう感じです。それじゃあ体にすごいんじゃないですか？まあちょっと成分は分かんないですけど、はい、まあマジでどこにでも生えてるんで、こいつ食えればマジで最強になるんじゃねと。でも逆にその強くなりすぎて毒があるとかね。ああ、そこは分かんないんですけど、まあ調理法で僕たち美味しく、はい、どっちが料理できるのか、うん、今日は対決したいと思います。なるほど。だからこれからね、食糧難も耐えしのぐって、うん、そうです。雑草をね、どれだけうまく調理できるかっていうことを、うん、はいはい、試してみたいと思います。それでは行ってみよう。はい、私の調理方法、もうね、簡単にした方がいいと思います。はいはい、一番簡単に、もう本当に腹が空いたらすぐ食べれるような調理法。じゃあいきます。はい、こういきます。はいはい、何でもいいです。ガスバーナー、うん、何でもよくない。ガスバーナーじゃないガスバーナー、炙ります。はい、炙り、はい、炙りでいきます。さあ、それでは完成。じゃあちょっと食べてみましょう。はい、まずね、俺もちょっとお願いします。塩とちょっと食べてみてくださいね。結構塩か、結構いきましょうか。それではいただきます。いただきます。あ、甘い。なんか香ばしいね、うん、香ばしくて甘いですね。この雑草の最後の甘みがあるって感じですね。うん、うん、これ噛み切れ超強いね、これ強い、うん、食えたもんじゃないです。続きまして、はい、続きまして、あんちゃん、はい、続きまして男さんの番です。さて、男さんは何をするんでしょう。私は炙りをやりましたけど、はい、何の調理でもないですからね。なるほどね、やっぱ見せてくれるんですね、ここで。ですね。じゃあそれでは食べてみましょうか、はい、どうぞ。じゃあいただきます。こんな感じです。それではいただきます。
ま油古いからすっごいごま油がまず悪くなってますまず、うん、あごま油悪くなってるね。悪かった、やばい匂いじゃん古いごま油、うん、野菜頑張って作りましょう。